私はダチョウに出会って人生が180度変わったダチョウ飼育員。卵あった。今日も虫網で取っていく。少し遠いけど大丈夫、いけそう。ごめんね。よし、無事に取れました。さて、どんな卵かな。まん丸きれいな卵でした。あ、卵だ。よし、取ろう。今日は棒を使います。暑くて気が立っているダチョウさん、柵の下から入れて。あ、割れた。最後の抵抗を試みるダチョウさん、ごめんね。よし、取れた。綺麗で立派な卵でした。あ、卵見つけた。用意するのは卵取り網。柵の下から入れて卵を手繰り寄せていきます。こんな感じ。柵の外に卵を出せました。あとは拾って網を元のところに戻します。取れたパドックのナンバーを卵に貼って完了です。